Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, loving this devotion.ボンジュガトゥースということですね、本日も引き続きですね、現役の、専門学生の方々からですねいただいた、質問に皇帝料理人についての質問にですね答えていこうかなと思います。はい、でいつも通りですね、まあ、よろしければ押すだけですのでいいねの方を押していただければ、嬉しいです。はい、じゃあですね、まあ、いつも言ってる通りですね、先週、投稿しましたその動画の中、ですね、皇帝料理人とはという動画の中で答えている内容と被る部分もあると思うんですけれども、そういった時はですね、それプラスで、まあ、別のですね、アップグレード情報を載せた上でちょっとお答えしようかなと思ってます。はい、じゃあ早速今回はですね、前回が原価っていう話で終わったと思うんですけれども、今回はお給料についてちょっと教えてくださいってあるんですけども、この給料の詳細部分はですね、まあ1回目か2回目の動画で収入の動画が、収入について質問に答えている動画があると思うので、まあそこを見ていただければと思います。はい、なのでまあ給料収入については、そこで話してるんですけれども、まあ、あえて、言うのであればですね、やっぱり手取りは若いうちの方がいいです。はい。まあ、20代とか30代半ばぐらいまでは、手取りはおそらくいいです。はい。で、もちろんプラスアルファですね、国から評価されれば上がると、こともありますと。はい、で例えばベテランの方ですね、どこかの料理長とか、まあ、スーシェフとか経験した方々が皇帝料理人になる場合ですね、おそらくですけれども手取り給料っていうのはガクッと下がってしまう、可能性が高いです。詳しい数字は分からないですが、多分そうですね、おそらくほぼそうです。はい、そういったこともあってですね、僕はこの、まあ、自分がその比較的皇帝料理の中でもやっぱ若いですし、まあ、22歳でなったですね、22歳3ヶ月になって、なおかつ学生から直接修行経験もなく皇帝料理になったっていう、まあ、こういう異例なですね、こう若い異例尽くしですので、そういったこともあって若い人たちに、学生さんたちにその広報活動をしたりとかお話しすることが多いんですけれども、その時にですね、やっぱり言ってることの一つで、やっぱり若い時の方がやっぱ経験としてはいいと。でもちろんそこには、その一つとして給料とか手取りも、若い方が、若い時の方が手取りはいいよと、それは一つその選択肢として、ありますよと、こういうふうに伝えています。はいですね、なので、まあ、その将来のですね、まあ、選択肢の一つにですね、こう皇帝料理人っていうのが、まあ、手札として、あればいいなと思います。嬉しいなと思います。はい、で次ですね、住居について教えてくださいってあるんですけども、住居はあるんですかみたいな感じですよね。これはですね、住居は安心安全な住居があります、用意されています。はい、ですが家族帯同だったりとか夫婦帯同だった場合、この場合はですね、もともと用意されているものはもちろん単身赴任とか一人身のですね、方は前提でやっぱり用意されていることが多いですので、もちろん高官庁大使とか総領事自分たちの使えるですね人たちと、まあ、お話しして、そこに二人でも、狭くてもいいから二人で住んでいいかとか、家族で住んでいいかとか、そういう交渉があってもいいと思うんですけれども、まあ、確率としてはちょっと難しい部分は多いのかなってあります。っていうのがありますね。なので、その場合は、用意された住居以外のところを、自分たちで現地で探して、行かないといけないというところですね。見つかるまでは、もしかしたら、一ヶ月間とか、ホテル暮らしになってしまうこともあるかもしれないです。なのでですね、まあ、用意されています。安心安全のところは基本的には。でも、そこは、基本的には、一人用で用意されていますと。はい。というところですね。じゃあ次にですね、皇帝料理人になる、
はですね、そのどのような段階でなるのかっていうようなことですね。はい、これは、まあ、肯定料理になるにはっていうのは大きく3つの方法がありますよっていうのは、まあ、前回とかちょっと前の動画で言ってると、質疑応答で答えてると思うんですけれども、まあ、国際交流に、国際交流サービスに登録するっていうのと、まあ、実績、過去に肯定料理人を輩出した経験があるホテルとかレストラン、国際交流サービスを提携しているホテル、レストランで働く、そして推薦してもらうと。で3つ目に、大使とか総領事になる方ですね、そういった方に直接お声かけいただいて、まあ、肯定料理になるというパターンとあると、紹介したと思います。で、まあ、これを段階的に説明すると、まず第一段階としては国際交流サービスに登録する。もしくは、言ったみたいにですね、レストランとかホテルとか、で働いて、町場で働いて、そこで推薦とか、紹介で、大使と、大使とか総領事になるですね、高官庁とマッチングするかですね。マッチングしてもらうかっていうところですかね。で、次ですね、まあ、紹介とかマッチングされたと、次に外務省だったりとか、まあ、指定された場所に行って面接などをもちろん受けます。はい、直接会っていろいろお話しします。で、場合によっては実際料理を作って、食べてもらったりとか、試食していただいたりとかして判断してもらうパターンもあると。で、次にですね、話が進めば国際交流サービスに登録していない場合は登録すると。で、登録した後に、まあ、健康診断だったりとか、パスポート、ビザの申請とか、そういったものを国際交流サービスがサポートしてくれますので、一緒にやっていくというところですね。で、準備を進めますと。で、次に日にちが決まるので、その日に旅立つということになります。はい。だから、マッチングしてもらう、推薦してもらうとかですね。その後に、面接とか、まあ、試験っぽいことを受けると。で、その後に、健康診断だったりとか、ビザの申請とかすると。そして次に旅立つということになります。はい。これが段階です。大きな段階です。はい。で、今回はこれで、ちょっと最後かなというところなんですけども、なろうと思えば誰でもなれるんですかっていう質問ですね。はい。これはですね、肯定料理人とは、説明で言ってるみたいに、一番最初の時にですね、言ってます。条件がちょっとあったりとか、するんですけれども、すごい最低限の条件でして、それは、調理師免許を持っている方、もしくは持っていない方でも、総合機関の料理人としての経験があれば、誰でもですね、肯定料理人になれます。はい。なので、あとはですね、本当に高官庁ですね、大使とか総領事とか外務省の判断によって、まあ、決まりますと、認められれば肯定料理になれます、はい、なのでもう今現在皆様ですね、誰でもその肯定料理になれるですね、チケットはですね、もう簡単に手に入る、ですね、もうチケット売り場に並んでるような今状態ですので、全然誰でもなれます。チャンスはいくらでもあります。はい。そして、まあ、肯定料理もですね、その溢れているわけじゃなくて、やっぱりこれだけ僕らとか広報活動したりとかしてるってことは、なろうと思ってくれてる人とかも少なかったり、知ってる人が少なかったりするので、席も町もまあまだまだありますので、そしてですね、まあ、その新陳代謝というか、数年に1回交換庁は変わったりしますので、チャンスは本当に、毎年あります。はい。なので、まあ、しかも毎年っていうか年に何回かあると思います。ですので、まあ、チケット、まずはですね、国際交流サービスに登録するというチケット、それを握れるチャンスはいくらでもありますので、気になる方はですね、まあ、一歩踏み出してみてはいかがでしょうかというところでした。はい。じゃあ、まあ、今回はこんな感じですね。はい。まあ、明日からまた、明日、明後日、明後日、あと3日間ぐらいありますので、まあ、気になる動画、サムネ見てですね、気になる質疑応答だけでも見ていただければなと思います。はい。
はい、それでは東。はい、ということ で動画を最後まで、見ていただいてありがとうございました。よろしければいいね、高評価ですね、それとコメントお待ちしております。何かアドバイスやリクエストとかありましたらぜひ書いてください。あとですね、工程料理について、興味ある方いらっしゃいましたら、コメント欄とかに、書いていただければ何かお手伝いできることがあると思いますので、ぜひチャンネル登録と、合わせてよろしくお願いいたします。それでは、また、アラポクシェンのポー。